ビルもあった。うん。ini hari kawah kah? 川。俺水があるのかないのかわかんない。ねえ、前の下だわ、元下だわ。あ、これないね。ないない。ないし。あれ水が垂れてる。ね、桜もいっぱいあるね。切ればいいんだけど、長かったらあんまり信号が長くないスタップない。あ、マジでこれ水あるように見えん。うん、見えるね。でも泥だよ、あれじゃないか。いや、あれね、多分汚れ。あ、濡れたんだ。うん。明日に水あるわ。また前から動こうね。前から見ればいい。そろそろ青になる。2分から、いや、1分半から見ればいい。あんまり長い。桜があるね。あ、ごめんなさい。